すごい雪深い。雪用のワイパーに変えないとダメかな。まだかけてるね。うん。でもあったかいね。0度だって。雪が降ってるとあったかいのか。意外と下がんないのかもね。そうかもね、うん、ビーナスライン。あ、1100m。いやーすごいね、うん、あ、もうすぐだ。到着かな。着いたんじゃない。着いたよ。おー結構積もってんな雪。今日はさすがに空いてるや。入れるかな。とりあえず入ってみて。あら、みんなあっちで寝てるね。こっちはトラックじゃないの。こっちはね。あ、トイレが近いからか。そうじゃん。濡れずに行きますっていう。深いぞ。やばいぞこれ。本当だ。なあ。30センチぐらい積もってんな。すごいな。うん。あそこに登って、白鳥が。白鳥じゃないの。白鳥じゃないか。お。ほら。すごいね。バリバリ。上から溶けてきて凍るのか。OK。 では出発。うお、すげえ。吹雪吹雪。お、初雪道運転だね。気をつけて。さて、バラクルに行きますよ。お、予約取れたね。うん。よかった。あ、もう溶けてるじゃん道路、ね、すごいな。こんなに積もったのにもう溶けてんだ。ちょっと書いてあるんじゃない。ああ、そうだね。ね、書いてあるじゃん、うん、もう積もったね。結構積もった。30センチは降ってた。もうそろそろかな、うん、あと 200m。ここら辺、うん、あ、ここだ、うん、うわ、混んでるね、うん、あっちで、あ、ここでいいで、うん、ね、うん、
ちょうど空いてるじゃない、ここに入れさせてもらいましょう。ああ、ここでいいよね。いいよいいよ。はい、ありがとうございます。はい。エリザベスさ、うん、女王が亡くなった時とかのが出てたじゃん、ニュースで。出てたね。うんうん。次だね。一品ね。イギリス調なのかな。そうなんじゃない。イングリッシュガーデン、アフタヌーンティーだからね。あ、ほらクリスマスツリーもある。ねえ。最強のストーブが棒やってもらってるの。すごいね。こっち入れていこうか。うん。あし入れて、はい。クリスマス仕様なんだって。ねえ。いやー、美味しそう。信州サーモンとケールのパイ包み。ああ。最高。本当だね。じゃあ俺はこれもらってこうかな。これ伝説のスコーンだって。これ。これがクリスマスツリーでクリスマスのリース。ああ、なるほどね。で、なんか真ん中のもうなんかこだわりらしいよ。イギリスのウェールズのチーズだってよ。あとは信州サーモンの燻製。で、このキュウリが伝統らしい。いただきます。うまい。あ、きゅうりシャキシャキで美味しい。美味しい。うん。サーモン。あー、美味しいな。チーズ。ちょっと硬くて、あ、うまいなこのチーズ。チーズは取り寄せてる。うん、ウェールズの。ね、あ、めちゃくちゃ美味しい。あ、すごい。ジャムがいい感じ。イチゴだ。
山が結構いちごが残ってるね。これとこれ混ぜたらっていうでしょ。うわ、うまい。欲しい？うまい、決まってるな。うまいに決まってる？うまい、うまい。そうでしょうね。この美味しいという噂のチーズをいただいてみよう。うん、美味しいねこれ。美味しいでしょこのチーズ。え？美味しいな。ちょっとめちゃくちゃ美味しい。糖質となんか硬くもあって柔らかくもあってよくわかんないけど美味しい。思ったより硬かったけどハードよりはちょっと柔らかい感じで。臭みが全然なくてなんかこううまみが後からこうふんわりくるっていう感じ。すごい美味しいこれ。買って帰りたい。デザート結構お腹いっぱいになってきたね。すごいのんびりできていいよね。この景色よ。寒いの苦手な人はさ、うん、中にあるからね、うん、かこの棒があるからな。この棒があったかいもん。あったかいね、うん、すごいよねこんなんわざわざつけてくれてさ、うん、ね、テラス席がいいですって言ったら雪かきもしてくれててさ、うん、すごいよね。奥にもクリスマスツリーがある大きな、ね、すごいいいね、うん、ここよし、じゃあ行こうぜ、うん、よかったね。よかった、美味しかった。美味しかったし、なんかゆっくりできたね。ちょっとしたリゾート感があったじゃん、うん、2時間ぐらいいたもん。そうだね、すごいね。ゆっくりご飯食べながら景色見ながら、ね、コーヒーまで飲めちゃって。コーヒーもいただいてね、うんうん、美味しかった。よかったね。よし、じゃあこれから有名な御射ヶ池を見に行くぞ。うん、まああれか、御射ヶ池って言ったら秋とかが人気なのかな、やっぱり。そうなんじゃない、ね、紅葉とね。お、寒いな、マイナス2度だって今、うん、寒いんだな。なんで御射ヶ池行ってちょっと温泉行って、どう？いい ね、温泉入りたい。温泉入りたいね。すごいな、真っ白だ ね、すごいな、綺麗だね、うん、すげえ、すごい。あとどのくらいだ？御射ヶ池まで8キロ、うん、結構あんだね。これで晴れて八ヶ岳がバーンだったら最高なのにな。ね、残念。結構山の方は曇ってるじゃん。あ、うわー、すごいよ、なんか結構な坂ねえ。これとか魔の坂に近いねえ、ほんとだよね。止まらないんだよね、上から来たら。これおー、雪深くなってきた、うん、あと何キロ？あとね、2.7キロ。あー、もうちょっとなんだ。ここからすごい登りじゃない？気をつけて。ね、なんかすごいもん。帰りもこの道しかないのかな、明日降りんの。上からどっか抜けれんのかな。いや、多分この道だと思う。怖いね。13%ぐらいありそうだよ。15%はないけど、うん、10% じゃ効かなそうな坂だからな。うわ、すごい。マイナス5度だって、ここも。へー、寒い。1時だぞ。
昼でマイナス5度ってなんだ、やばくない？やばいね、マジすごい坂、ここ湯道街道っていうらしい、そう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 、そういえばそう、平均勾配が 10% って感じだね、ここで 9% だから、着いたんじゃない？着いた、着いた、あ、凍ってるわ、もう少し凍ってる、ね、マイナス6度、もう凍ってきてるんだ、お、結構車いる、いる、あ、除雪車もいる、あ、本当だ、うわ、すごい綺麗じゃん、結構凍ってるね、すごいな、ねえ、昼間でマイナス6度だもん、標高が高いのかな、ねえ、CM などで話題になったって、覆われて出てたもんね、西日本とか、よし、行くぜ、はい、じゃあ温泉、もうすぐそこだったよね、そうそう、前行った、前歩いたじゃん、横谷渓谷、そうそうそう、その時の温泉だよね、さっき電話したらやってるけど四駆じゃなかったら降りてこないでって言ってた、この手前に止めてから来るようにって言って、あ、そうそう、 池、うん、池の駐車場に止めてから来てくださいって言ったのね、すごいの来た、あ、書いてる、てるここ入ってきた、ちょっと待って待って待って、どうしようね、どうする、どう、ね、かっこいいな、入ってくれるってすごいな、あ、ダメだってダメだって、入れないって、入れるけど重いからやめた方がいいって、うん、そうだよね、キャンピングカーだからね、そうそう、よかったね、あっといてよかったよ、ね、いてくれてよし、行くかい、すごいな、手が、カエルタオル凍るかな、凍るんじゃない、ねえ、うん、楽しみ、ちょっと幅も狭い、行かないで正解だな、うん、ちょっと狭いねちょっと怖いじゃん、うん、ずーっと止まらない止まらないってなったらこれ地獄じゃん、結構書いてはくれてるけど、結構急なんだね、結構急だこれ、うん、あ、本当だThank you.
から冷泉とあったかいのがあるから交互に入ってやっていくんだ。温冷浴っていうのがいいらしい、教えてくれたんだ今。すごい温泉。いやいやすごいな、こことこっちとここが冷泉、源泉の冷泉、最高だよ。やばいでしょこれ、うわ最高。いやこっちにも温泉、すごい。鉄海微炭酸泉 pH 3.5、 わーすごいな、酸性だ。最高だった、めちゃくちゃ気持ちよかった、うん。すごい、お待たせ、最高だったね、最高だったね。めちゃくちゃいいね、よかった。いつ出た、うん、すごい気持ちよかったね、ね。休憩室ね、すごいな、なんか雪見風呂にもなるしさ、窓開けて、すごいよね。そして外がすごいじゃない、あすげえ、漫画がめちゃくちゃあるじゃん。そうなの、すごい漫画がいっぱい。え、すごい、ガクとかあるじゃん、キングダムもある、わやべえ、読みてー。キングダムもあればゴールデンカムイもあってさ、でガクもあって、金太郎、イニシャル D、 え、ワンピー、ワンピースもめちゃくちゃあるよねえ、すごいな。何がすごいって？明治40年の明治温泉。え？ほら見たところでしょ？ここ川。ああ本当だ。ほらこれ。すげえ。でほらほらみんな服装がもうほら。あ、わ着物。馬もいるよ馬。わすごいね、着物だ。馬で来てる。すごいな。すごい。凍ってきた。本当？ほら。凍った凍った。すごいね。お昼間だぞ。凍った凍った。すごいよ。ほら。まだ昼の1時だよ。すごいね。やばいね。いやあ。立てしな恐るべし。ねえ。おお。よし行くぜ。はい。いやすごかった、めちゃくちゃ良かったね。ねえ、いい温泉だったね。なんか冷たいと熱いがあってさ、なんか3種類でしょ。そうそう、熱い冷たいぬるいがあって、うん、整う感じだよね。ねえ、温冷浴って言ってたでしょ。うん、これあれだね、夏もいいよね。夏もいい、夏冷たいのが30何度って言ってたからさ、冷泉があったから。そうそうそう、気持ちいいよね。うん、すごい気持ちいいと思う。ねえ、これ冬は冬でさ、真ん中の温度のところの窓が全部開くから、うん、そこから雪見の、あの横谷渓谷の川の雪見ができて、うんうん、めちゃくちゃいいな。わー、マイナス7度だって。
すげえなー。So sweet.